これ佐野です。1本目のコーナーキック、5正面、決まった。フリックしたのかと思いましたが、そのままシュートになりました。19番の重松健太郎、今シーズン初の先発で見事にこの早い時間にゴールを決めました。穴堀、そしてまあ重松、見事でした。うまく入り込んでいきました。一度フェイクを見せました重松、そしてこちらは永田、重松ふわっと浮かせて、どうだ、決まった、ゴール。見事なコントロールショット、重松今季2ゴール。落ち着いて浮かせたボール、さあ見てみましょう、この浮かせた素晴らしいシュートです。1対0、前半あれだけ押されていた釜玉アルサヌキ、後半立ち上がり見事な重松のゴールが決まって1対0。これは決めてきた、先制はサヌキです。PK 決めて重松今シーズン3点目のゴールになります。一旦リズムを変えて蹴り込むという形になりました重松。6人今入っています。さあこれを直接中に放り込んでくるのか、そしてちょっと変化をつけてくるのか、中に入れてきました、ニアでどうだ、決まったか、ゴール。決めたのは重松、1点返して1対1の同点。中にここです、一番前に1点、見事に合わせていきました。この林とのコンビネーションドンピシャ、もうほとんどディフェンスが動けませんでした。西、ワンタッチで前へ佐々木、これを強引に前に、さあ佐々木が持って上がっていって、あっとどうだ、これシュートまで行け、重松どうだ、決まった、ゴール。重松が決めました、今日2ゴール目、ゴール目は逆転弾、引き離す釜玉アレサヌキ。さあ見てみましょう、佐々木からここで重松の左足でした、キーパー反応したんですがゴールが決まっています。このボール、悔しがるゴールキーパーの茂木、ここまで再三、これも左手一本、全て1点差となっていますが3連敗となっています。さあ裏に抜けてくる柳田、流れてシュート、決まった、背番号19重松健太郎のゴールで逆転、決勝点です。素晴らしいこちら崩しを見せましょう、うまくターンをしたところ逆サイドのフリーになっていました重松健太郎、今シーズン6ゴール目です。セカンドも拾います、佐野中に、さあ中を見る、迷わず外して、さあこれからシュートをかわして、シュートまでいけない、シュート打っていく、決まった、ゴール。先制点は重松、7ゴール目、切り返して狭いところを狙っていきました。ここに流れていって、ここで切り返し、そして狭いこのキーパーの左を狙っていきました。よく見ていました、重松健太郎今季7ゴール目。さあゲームが動きました、